んこんにちは、チョコバナナです。今日はですね、私韓国旅行に今週半ばに旅立つんですけれども、韓国旅行のためにミルクフェドのこちらのカバンを買いました。ムック本みたいな感じで1980円だったかなで買ったやつなんだけど、めっちゃ大きくて手荷物バッグっていうのにいいかなと思って買ったんですよ。近藤洋次くんの動画で耐久率みたいな、これに入る荷物の量が7キロって出てて、私の予約した飛行機の手荷物の上限が7キロだったからめっちゃちょうどいいと思って買いました。サムネ見ていただいたら分かると思うんですけど、緊急事態が起きてるので、これの紹介はサクッとやっていきたいと思います。洋次くんの動画見てください。まずね、肩下げのね、このバッグのこの紐もあるんですよ。手下げっていうか手で持つところもあるけど、この肩につけれるやつもあるのがすごいポイント高いですよねっていう感じで、このチャックのところもなんかミルクフェドのロゴが入っててめっちゃ可愛いですねっていう。で、後ろにこういうのがあるから、ここにキャリーのガラガラの持つところを引っ掛ければキャリーの上にこれをつけることができますっていう感じで、すごいたくさん入りそうだなって感じで、仕切りもね何個かあります。ちっちゃめのポケットが2つあって、反対側にこの大きいポケットがあるんですけど、基本的に私は今回服を爆買いしようと思ってるから、思ってるだけなんだけど、実際どうなるか分かんないけど、多分夏服をいっぱい買ってきたいなと思ってるから、服だったらね、水分制限とか引っかかんないから、服を多分こっちに入れるかなって思います。これの紹介以上です。聞いてほしいのはこっからなんだけど、昨日私にねメールが届いたんですよ。出発5日だから、5日前の確認メールみたいなやつかなと思って、タイトルがね航空券についてっていうメールが届いたんで、なんか出発のなんか確認みたいなメールだろうなみたいな感じで開きました。そしたらですね、お客様、この度トリップドットコムをご利用いただき誠にありがとうございます。イースター航空と発券システムの間に問題が起こしたため、ご購入された航空券に無料の受託荷物許容量はございません。トリップドットコムっていうところを介してイースター航空のチケットを取ったんですよ。イースター航空を直で取るんじゃなくて、中間にこうトリップドットコムっていうこのサイトを入れてね取ったんだけど、トリップドットコムに起きてるのからなんかイースター航空に起きてるのか分かんないんだけども、こういうことが起きたわけで、これで終わりだったらね、ブチ切れですよ。ブチ切れだけど、なんかその後にいろいろ文が書いてあって、予約確認表を持っていけば無料の受託荷物許容量、もともと無料でしたって。私は確か預け荷物が15キロで、この持ってく手荷物が機内に持ち込めるやつが7キロだったと思うんだけど、その量であれば荷物をお預かりできますみたいな。で、電子の確認表っていうか、なんか確認表みたいなの送られてきたんだけど、それとかあとは印刷してくださいみたいな、それを出してもらえれば預けられますみたいな感じだったんだけど、私さ一人で行くのね、韓国まで一人で行って韓国で友達と合流するんだけど、まず空港から日本から韓国に行くのは、荷物預けるところもさ、店員さんじゃないわ、店員さんがさ日本人だから全然なんか通じるからさ、なんかこのメールが来てこれがなんとかかんとかでって言えるけどさ、韓国から帰ってくるとき、私韓国語本当に単語しか喋れないから、絶対に私が言いたいことを言えるはずがないのよ。だからさ、やっぱあっちから帰ってくるときのメンタルがすごい今へこんでるって感じなんだけども、あっちからこう帰ってくるときは、合流した友達と、私はイースター航空で行ってイースター航空で帰るんだけど、友達も帰りはイースター航空らしくて、多分窓口は一緒なので、その友達に任せつつ短期本願っていう感じで行きたいと思います。なんかもう怖くなってきちゃった。もうなんかすごい楽しみルルンって感じでさ、別にさ韓国もさルルブとか絶対いらないのにさ買っちゃったのよ。モテクが出したからっていう理由でなんか1000円ぐらいするなんかちっちゃいのが本買ったんだけど、コトリップみたいなやつ、コトリップではなかったかもしれない。ワクワクウキウキって感じでさ、半身浴してる時もさ、それ見ながらさ、どうしようかな、何食べようかな、どうしよう、犬キャパが足りないとかやってたのにさ、こんなことになってんのよ。もうやだよって感じ。皆さんこういう経験ございますでしょうか。そう、こういう経験がある人がいたらいいなと思って動画にしました。紙を持って行った方がいいのか、別に紙印刷しなくてもメールを見せたらすぐさっとけんちゃなけんちゃなって感じになるのかっていうのか知りたいので、ぜひこういう経験があるよって方はコメント欄で、なんか私はこんな感じだったけど全然行きましたみたいなことを書いてくれたら嬉しいなと思います。
動画見てもらってたら分かると思うんだけど、今からすごくテンション爆上がりで超楽しみなんですけど、韓国旅行関連の動画も本当何本か上がると思います。韓国でこんなの撮ってきてほしいとか、こういうのが見たいっていうのがあったら、ぜひぜひ動画に書いてくれたら嬉しいです。今なら全然間に合うのでというわけで、私のインスタグラム、ツイッター、YouTube、韓国ウィークになるかと思いますが、楽しみにしててください。それでは、チョコバナナでした。バイバーイ。